はい、山さん。あ、これかなり高カードなんじゃないかな。まあ、直体の戦績は知らないけど、いい勝負に見えるかな。カッキーさんは裏シェル。さあ開幕でかい一発。この辺本当アンディ優秀だよな。あ、山さんが攻め立てる。あ、もう一回やりに行ったね今ね。あー、落とせない。山さん、さあ裏シェル振るわず。おお、すげえな。あ、うまい。中段当てて、あ、ここは投げを起こしていく。おい、きれない。がお互い禁止が難しすぎて厳しい厳しい。お互いの禁止が使い勝手悪すぎて。中堅、中堅2両。これパッと見両側やりづらそうだけど、と、さあ裏から一発。いやー、そうだね、やっぱね。うん、両側からなんか仕掛けづらそうだよね、非常にね。空中ヒット。お、あー、うわっ、ここは使っていく。残裂かな。そうだね。ああ、ギリギリで勝ちを拾って、最初こう。さあ、ヨンさん、やはりゲージが欲しいのか。ああ、きついね。これはもう、これは怖いですね、非常に。うまい。よし、今のうまいね。しかもパワーなんか横に広いから、確かに危なかったけど、うまかったな。はい、スーピージャム姉さん、かなり久しぶりですね。あ、いたいた。オーダーセレクト。これも、まあ、これも面白そうだよね。ラウンドワン、ファイト。お、山さん、初手に量。スカシ下段一発から死投げ。量の方がやりやすいのかな。チャンフェどうなんだろう。お、うまい。もううまいな。さあ、あの一発が、まあ、きっかけというか体力を戻す五分に。さあ、ヤマさんが今度は追わなければいけない。お、
はい、1。おお、さあ先に当たってしまい、まずはジャムネ、さあ矢野さんが焦っているか、あ当たってしまう、シンプルに相打ち、しゃがみし、あ上を取られて2盾、厳しい、なんか風の噂ではジャムコ試験なるものがあるんだかないんだか分かんないけど、これヤマさん落第あるね。まあまあけど、まあまだまだここをまあ難なく仕留めて、これウラシェル、ウラシェルなんかヤマさん苦手なイメージあるんだよな。あー当たってしまう、しびれなさいから重ねて逃げらんない、ヤマさんビビっている、おあそうなんだ、初段隠ってたのに距離が足りなかったが、はい、リグニーワンピガーです。これもまあ試験込みといったところでしょうか。けどまあジャム姉さんは、まあ、特に強キャラ戦は、まあ、かなりうまいと思うんだよな。特にケイカスネームは特にそうかな、まあ、やってるだけあるというかなというか、あ一気には初手霞、ここは空中くらい、まあ、駒投げにはいけないが先行で押し切っていく、取ってそうなんだ、あんなところで取れる判定がかなり広めってことなのか、あれは。あっ、さあ駒投げかの一発でフィニッシュして、中堅がウラッシェルかな、これがね結構霞が、まあもちろん裏周側もむずいんだろうけど、結構霞側も苦労するんだよね、多分。トラさんとかもうまいからね。お、走り込みが成功して、でかい一発。あっと、もつれる。かけて、あいえ中段から前転は通さず、あいちからしゃがみし強い、うまく距離を取って、開幕もう半分ぐらい手足の体力が減っている、いい勝負ですね。まあ裏地球戦はちょっと難しいよね、慣れてないと。あーここは中段を刺して、先に大将を切り出されたのは陸2の方、これもね、なんかまあ全部がそうっぽいけど結構大変ネームレスも、上を取るが地上には繋がらない、
なかなかネメスが前に出られないが、前転を通して残りワンドット叩き落とされて、残りワンドット粘っている。あ、危ない、すごいことになりそうだったが、ここは返していく絶へ。いやー、これけどまだ分かんないよね。さあ、しかしパオ側も万全な状態。さあ、リクにも4ゲージ溜まって、危ない危ない、あるね、怖え、ひりついてますね、だいぶ。さあ、どこでどう動いていくのか。うん、突っ込んで、あ、うえぇ、あー、オーダーセレクト。じゃんけんの結果で負けた順で、チョキさんとジャブコさんですね。ていうか、チョキさんと俺と矢田さんじゃんけんして、いや矢田さん言うなよ一応じゃあ YD さんって言っとこう、はい、で負けた順ってことにして、チョキさん、はい、で、まあ、勝った順にするか負けた順にするかで実際どうでもいいんですけど、はい、でもどうするって言われた時に、俺はさっきの流れでジャムコ試験、ジャムコ試験行ったから、なんかこれで出て負けんのやだなと思って負けた順にしようっつって、初期さんも割となんか俺も怖えんだけどとか言ってた割には、そうね、なんか落ち着いて先方戦ちゃちゃっと。初期さんなんか今のこの K 対上海の組み合わせ、はい、結構 K も嫌だって言うんですけど、はいはいはい、そうなの。いや俺も嫌ですよあれ。へー、俺 YD さんのキャラでシャンフェ一番嫌いですもん。へー、まあ、けどジャムコさんと YD さん全然タイプ違うから。そうかな、うん、なんだろう、ジャムコさんの方が、はい、ストレートに強い、ほう、これにはこれっていう決まった、ほう、そのシャンフェ側がいける行動を取ってくるんですけど、ほう、矢田さんは、まあ、いろいろ組み合わせ混ぜていろんなパターンで来て、で結構ごちゃごちゃなんのを狙ってやってくるから。ああ、なるほどね、まあ、全然タイプ違います。あっといってる、あっとずっと K なしのあれね、立ち B が2発目しゃがみくらいだと守られるんだよね。あ、そうなんですか。そう、K なしの正面しゃがみの、はいはいはい、正面しゃがみのなんか小技のくらいゲームかな、はい、例えばなんか大攻撃だったかな、なんか変なのよ、はい、なんか裏たくまでも禁止前への前空振ったりとか、ちょっとまあ引っ張り出されているのがパオ、まあ、ゲージいっぱいあるけどさすがに苦しいとは思うんだよね。そうですね、飛び越した、蹴出してどう倒せるかでちゃんと倒せればまだつなげるけど、あー、いい、これも痛いな。いやー、この距離ね、あー厳しい、アインだけ届く、そうそうそう、でパオガーも対空とか仕込もうとしたらそのアイン食らっちゃうから、はい、冷てえな本当に。いやー怪しかったけどな。あー優しいこれ優しいのかな。あー、なるほど、より残酷な死がド S みたいな感じにも。でも向こうからやっべーって声聞こえたけど、何がやばいのか分かんないっつうの。
そうですね、こっからこっから負けるってことはないとは言わんが、もうこれ適当にしゃがみに食ってだけで勝てそうですけど詰めて次俺だっけ、次はい YD さん、はい、なんか今やりとりありましたけど、俺よくわかんないんだけどこの絡み。初期試験ってなんか。あ、はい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 。このキャラで初期に何回かまだ詳しくは決まってないみたいなんだけど、そう勝てたらもう合格っつって初期試験合格ってなるらしいよ。これね、俺実はこの間やったんですよ俺も。ああ、はいはいはい。ボコボコに変えた。ボコボコに変えた。俺も一応八地試験も一応あって、八地試験もあったんだ。で八地試験が俺のポンザマンキャラなんですけど、ポンザマンキャラやったらまずベニマルウラヤシオの先鋒戦ボコボコにされて、あーなんか気づいた。それでもう俺心折れちゃって、もうこのゲームやめようかなと思いました。やめねえのさ、やめる詐欺だよねマジで。引退詐欺横行してるよね。そうですね、家計多分全般的にこんなで、なんでこの人ネバーバーっていう名前なの？全くわかんないYD さんちょいちょい名前変わりますよね。そうだね、なんかちょいちょい変えてるね。誰がすごいよ、当たる。でも古いキャラね、さんのキャラは。そうっすね、マジはかなりきつそうっすよね、うん、ちょっと相当多くないですか、バーサス。あ、そうなんですか、俺全然見てなかったんだけど、なんかどこか見ると必ず一人クラスいるなみたいな。あー、これ辛そうと思ってね、何もできないじゃんクラス。なんすかあの技 D サイドっていうのかな、あれめっちゃ当たってますね。やばいねこれね、見ててかわいそうになってきた。かわいそうになってきたマジで。大門がね、でもゲージ2本ですか。ゲージ2本ですけど、マーチャー早いんじゃなかったっけな、起き上がり。マーチャーは確か早かった。早いっすよね、だから自信ループやりづらいけど、マーチャーさえ倒しちゃえばその後は起き上がり遅いキャラ、2キャラなんで。そうだね、でも調整とかめんどくさそうですね。これき、お、おいしい、あるな。これはしっかり掴んで、ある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 。今ねえよっねえよって面白いな。これ出てくるのがね、ワイリンさんのなんか代名詞みたいな感じで。そうですね、うわー、また通ってくる。あ、でもそうか、これそもそも立ち回りきついんですよね、大門側は。きつい、すごいきついと思う。デカキャラ殺しのキャラっすもんね。本気出した。あー、ダウン回避早いからタイミングが。苦しいゲージ5台、このままもどうするんだろう。あー、投げられて、投げよーした、やった。やるしかない、やるしかない。やらない、おーと、投げた。あなんだこのわちゃわちゃ感。あー、最後は下 A で終わってしまう。勝ったのは YD さん。はい、ヤッツさんがワンピー側、ラッス前かな、多分ナルトさんを残すのみっぽい。オーダーセレクト。さあ、クーラーマチュア、なんかこれもアイちゃん結構やってるところを見るね。結構勝ってるところもよく見るんだよな。いいですね、あそこら辺キンディーにしてるあたりが。あ、レイスピン当たって神味リバハイで避ける、うまい。あ、当たる。ゲージ得した。
返せない。削っていく。ああちょっと、うそう、深く考えすぎた感がありますね。さあヤスさんがなんとか勝ちを拾いましたが、投げから危ない。あっと、ここは発動からマックス結構減るんだよねこれね。ああすげえとこに当たっただいぶ残りが踏み込もうとしたのかな。あっと掴めない。さあ冷たくいなして、さあ対象出る。まあまだまだどうなるか、まあきそうだけど、ゲージ差を生かしていきたいところですね。ワイジさんはさあ捕まっていますが、さあ上を捉えて端を脱出。ストングリンが速い。おおマジかすごいね。よくゲージも、まあ、大して使わずに。まあ、これはまだハイドルもやる気の出る状況でしょう。投げ外して、ここは使ってダメージを取っていく。さあ上を取って打っていく。あー打ってなかったか。あーやばいやばいやばい。5ゲージの状態ですが、なんだどうなってんだ。はっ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 はすごいねすげえごちゃごちゃしたな。資源で出んのかな。あ出た、数で出る。あ出た、はいこれでいいんだよね。はいナルトさんラストですね。ナルト対ネバウマ、これなんて読むんですか。一元、まあまあまあ意味合い的にはまあまあやなみたいなところですね、こちらの言葉で言えば。あーなるほど、台湾勢のいないところでもこの煽りを入れるというなるほど。あまあなんか結構久しぶりに見る気がするなこの2人の組み合わせ。そんなことないかな。あーよくあるというかなんというか。あーあーあああすごいな、本当よく蹴らしに勝てるよな。おっと、あしっかり小鼻毛に変えて
しゃがみたくなるね、あそこは。もう見え切ってるだけにね、あそこはそうだね、取りたくなるよね。もうちょっと前に出れてればね、判断難しかったね。さあ、早出しから地上で攻撃当たり、しゃがみしてから、さあ、目まぐるしく位置が入れ替わっていく。しゃがんで、ここで中断。まあ、まだ死にはしないけども、直さにだいぶ傾いたが、やり返して、さあここは多分こすっていたところを攻撃を埋めて、さあ大将がネームレスだよね。これで夏さん負けたら逆に台湾の人に煽られそうだけどね。さあ上を取って、うわ、大将戦、これはちょっと ID さん側がきつくなったかな。はあ、めくりが入って1ゲージ、まあ約4割。あ、しかし殺しきるまではネームレス戦は特に、あ、襲ってきた襲ってきた、やばいやばい、あっ、うお、うわー、鬼の追い込み、あんな当たり方あります？絵面がすごいな、やっぱり。つまりあそこでキリングを打てってことだったのか。つまり、いやー、それはなかなか高価ですね。当たったね、あれ。すごいとこ当たったな。はい、では今日は非常に人多かったですが、ここで終了ですね。締めたいと思います。第341回 KF0 ニューム学戦、これで終わりたいと思います。お疲れ様でした。